Welcome to Skyjapan TV. Welcome to Skyrunner Japan Series Grand Final Biako Bare Skyrun Sky です。さあ5月から始まった Skyrunner Japan シリーズも最終日を迎えました。はい、みんないい顔ですね。さあ1年間の思いを乗せて空を目指して選手たちが駆け上ります。シトロエンから全く新しいレジャービークル、ベルランゴ登場。夢中を詰め込んで人生を楽しもう。シトロエン。さあまずは女子のスタートから見ていきましょう。さあ少数精鋭という言葉はこの人たちのためにある、そういうようなねスタートだと思います。一斉スタートですね今回ね。さあ一斉スタートだからね、もうそのままが順位となりますからね。はい、さあ秋山ほのか選手が力強く駆け上っています。そして第2位に上田彩香選手、昨日登ったところをまた、ね、そうですね、最初バーティカルで登った斜面を登ってます。そして池上祐希選手が第3位、枝本佳菜子選手が第4位。今日も笑顔だね。はい、さあそして楠田鈴葉選手が第5位で続くというね、展開ですかね。さあそして岡山の後藤亮吾選手、斉藤真美選手ね。はい、そして相原中央選手、コンバインドの選手も多いですね。そうですね、やはり2日間出てやっぱスカイランニングを満喫っていうよね、選手たちが多いと思います。まあ、実際本当にね、コンバインドファン世界中ね多いですからね。世界選手権でもコンバインドって表彰されてますからね。そうですね。はい。一日目にねバーティカルやった方が足の回転が良くなるっていう、ね。そういう選手もいますね。ね、はい。さあ、バーティカルのゴール地点から一旦下って、はい、ね、そして次にね蓬莱の山頂。また目指しますね。目指しますね。日本三百名山の。蓬莱山ですけどもね、まあ、スキー場の、ゲレンデが、ね、半分、なりますけども、はい、本当に景色がいいんですよ。この後も、ね、景色ね、ぜひ皆さん楽しんでください。楽しみですね。さあ本当に雲の浮かぶ空に選手たちが駆け上ってきました。はい、この、ね、登り返しもなかなかきついんじゃないですか。そうですね、スキー場の、ね、中級上級斜面ですからね。はい、さあ琵琶湖を望むガツンと下るとこですね。最初の大きな下りに秋山選手が入ってきました。この高度感ですよ琵琶湖バレー。ここをがっつり下るわけですね。この、ね、下りなんですけどね、岩がね、はい、結構露出していてテクニカルな、斜面になっています、はい、草と、ね、葉っぱと岩が、ね、ミックスされたよう な、ね、斜面ですから、はい、普段いかに山に入っているかという、ね、ところが、問われる、そういうようなテクニカルな、ね、ダウンフィルになっています。はい、得意な選手は、ね、タイム差縮められるんじゃないですかね。そうですね、だから上りで、離された選手はやはりこの下りで巻き返さないとちょっと後半ね、はい、なかなか厳しくなるかなと思いますね。さあそして下り終えたところのエイドステーションですね。ここでの補給が大事です。この後ね、また標高差 800m の急峻な上りがね待ち構えていますから。さあ素早い補給っていうのも結構ポイントじゃないですか。そうですね、やはりここね、やはりチームのサポートところなんですよ、ね、ここでポールをね持って。あ、そうですね、いいよね、これも戦略ですからね。はい、これいかにねこうチームサポートがあるかっていうのも、ある意味スカイランニングの、はい、魅力というかね、面白さでもありますね。そうですね、戦略でもありますしね、はい、まあ、チームで挑むのがやはりスカイランニングの良さなのかなと思いますね。はい、さあ秋山選手を追いかけて上田選手、草選手、そして枝本選手。もう補給寄らなかったです ね、枝本選手やはりウルトラが強い選手だから。そうですね、こういう短い、ね、距離は、はい、補給しなくても大丈夫だね、体ができてるんだと思うんですね。さあ急峻なね、小城の峠というね、ところに差し掛かります。これ本当に空に、ね、向かってね登っている感じがね最高のね峠なんですよ。ここからね、本当ずっと琵琶湖をね望む稜線部分にね差し掛かります。気持ちいいところですよね。そうですね、まあ、レースを しながらもね選手たちね、この景色をね、はい、楽しんでるんですね。まあ、枝本選手は本当にもういつもね、はい、笑顔で ね、思って、まあ、絶対景色も楽しんでますよ。
さあ最初の映像のあった内宮も山頂下りました。ここからもうあとバーティカルで登ったところを一気に下ってフィニッシュとなりますが、はい、さあ秋山選手が、タイム的にはだいぶ上回ってそれを上田選手が追いかける、津田選手も上田選手を追いかけてっていうね展開になります。はい、最後の下りです。いやー笑顔だね。もうまだ動きが軽いですね。間違いなく枝本選手は笑顔がパワーなんだろうね。さあフィニッシュ地点です。おっと最初に現れたのは秋山選手。最後ちょい上りがあるんですよこのコースね、うん、これなかなかきつい。でも攻めてるね。でもこの体のね動きがこのねじれをうまく使ってる、すごいね。そして秋山ほのかゴールバーチカルに続いてスカイでも完全勝利、おめでとう。素晴らしいです。強いねえ。そして上田選手がゴールに向かって、そうですね、ゴール、立派な第2位だね。そしてシリーズチャンピオン、これで決定だ。おー、やったー、ね、シリーズチャンピオンが第1番、おめでとう。さあ、そして木田選手、はい、レベルの、ね、高い中、やはり津田選手強さを見せたね。はい、素晴らしいゴールです。いやー素晴らしい、高め合ってるね。はい、でみんなねあのタイムがねこうね2年前より上がってるんですよ。あ、素晴らしいですね。全体のレベルが上がってる。はい、日本のねスカイランニング女子着々と成長になってます。はい、そして男子のスタートです。さあ男子はねあのニューヒーローたちがどんどん生まれてきますからね。ちょっと展開もわからないですねこれはね。そうですよ、あと数年前までいなかった選手たちがどんどん現れているのが、はい、このねスカイランニングの特に男子そうですね。ります、ね、そして甲斐選手出ますか。はい、クレイシーカロカね、ペースを乱してくれますね皆さんのね。はい、また一斉スタートだから面白いですね。ただ藤津翼選手がなんと最初の上りでかわしましたねこれね。はい、トップに出ました。選手が第2位で駆け上っています。はい、お、そしてここで加藤聡選手が第3位、40代の星ですよ、元日本代表。さあ宮川智美選手も、はい、続きますね。はい、やはり力のある選手がね強いね。そして若手岩井隆太選手、はい、選手です。ね、シリーズランキングをかけての戦いになりますね。さあそして最初のエイド内見山山頂です。男子は結構寄らないエイドに寄らない選手も多いんですかね。そうですね、まあ、まだやはりあの序盤ですからね。そうですね、前半ですね。この日は、ね、気温が低かったので、あまり喉乾いたり、ね、しなかったかもしれませんね。藤津翼選手、この上りすごいスムーズですね。いい動きですね。このね上下動が、ね、少ないっていうのがね、やはり上りのうまさのね、まあ、ある意味尺度になるのかなと思いますけども、まあ、藤津選手、すごい軽やかだったな、まあ、もちろんこの、ね、クレイシーカルカと甲斐博選手も軽やかですね。はい、さあ、このダウンヒルですけどね、こうね、長野県の山岳で鍛えた藤津選手、ダウンヒル、すっごい上手になってきました。はい、の中を駆け抜けるって感じなんですね。いや、これまさにねスカイランニングですよ。横にね空があるんですよ。はい、やはり最高峰を目指すというね、テーマが空に向かって駆け上るスカイランニング、ね、ならではのやっぱりこの景色なのかなって思いますね。ね、金沢選手も大健闘してるね。はい、さあそしてあ丸山翔馬選手がここで出てきたか。下り得意ですから ね、 そうね、シリーズランキング、ね、狙ってるからね。はい、さあここでポールをサポートしてもらって上り入るっていう、ね、はい、ところですね。あ、礼儀正しい感じで、はい、加藤選手姿勢がいいですね。はい、さあ宮川選手はもっと寄らないで。宮川選手もやはりあのウルトラも、ね、得意とする選手だから、そうですね、うん、もうここで、ね、1秒違ったりしますからね。大きいですね、ね、本当に、ね、男子のレベルになってくると ね、うん、もうね最初から最後まですぐそこにねライバル選手たちがいるんですよ。はい、もうすぐ後ろ前に息遣いがねそうだ、ちょっとでもこう、ね、油断したらね、はい、すぐでぶち抜かれるっていうね。はい、まあ、そうね、緊迫した感じがね、またね、はい、このスカイランナージャパンシリーズだから
みんなね味わえるっていうのがねあると思いますね。はい、さあ急峻な小次郎峠のね直下のこの登り ね楽しいんですよ。カレバを登ってます。原田選手もね本当に今年一気に強くなってきたね。そうして、うん、強くなりました。さあ岩井選手も本当にね1年間の思いをかけて、はい、ね駆け上っていますね。さあ甲斐選手カメラの重りの分何秒かちょっとロスしてるかもしれないけどね、まあ、ちょっと YouTuber なんでねとりあえず撮んなきゃいけないんで、はい、はい、頭にねカメラつけてますけどね。さあ藤井選手がトップで最後の下りに入ります。後ろをちょっと離してるかな。さあ加藤選手そして宮川選手という順番で下ってね、はい、にね入りますね。ここで甲斐選手が出てきた。はい、早くだね後半だけどね。丸山選手かな、さあラストゴール地点ですけども、さあフィニッシュはどうだ、うん、どうでしょうか。おっさあ藤井翼が一番で駆け上ってきた。いや力強いね、いい強くなったな。藤井翼ゴール。そしてシリーズチャンピオンも確定ですか。さあシリーズチャンピオンね確定のゴールですね。おあそして加藤選手、いや加藤選手強い、強い、まだまだね若い人たちの壁になり続けてるね。引っ張ってきますよ。いいね、でもこの世代を超えてのこのね、はい、1位、2位と。おー、そして宮川選手、戦い抜きました。バーティカルでもね、はい、大活躍して宮川選手がやっぱスカイでも組み込んでくるね、必ずね。素晴らしいです。さあ、シリーズのね、最終戦にまさにふさわしい白熱したレースとねなりました。素晴らしかった。今日の感想は、やっぱり昨日のバーティカルに続けてってことで思ったより足にも来てて、最後ホーライザーの上り走りきれずに歩いたりしてかなりきつかった印象です。でやっぱエボスとビアコと2戦だけですけど出てみて、もう体力的にもかなりきついこう競技だなって思ったんですけど、その分すごい魅力的に感じたので、来年の目標にもなるんですけど、できるだけ来年はシリーズ戦出場して多分自分の能力を高めることにもつながるし、すごいなんかいい競技でいっぱい出たいなって思いました。ありがとうございました。いや今年1年間まあ、ようやくコロナが落ち着いてきて、落ち着かない時もあったんですけれども、シリーズ5戦、僕は3戦しか出てないんですけれども、戦ってきた中でやはりいろんな、地方や、いろんな山 でいろんな、ライバルというか、スカイランニングをやっている同士と、毎回戦い合うことができたことが本当に僕にとって幸せです。一方で僕の目標として世界で戦いたいなと思っていたんですけれども、世界選手権にも行けず、でこの琵琶湖バレースカイランもですね、上條原、小林海斗、あと龍之介3人とも海外遠征している中で、まあ、この大会は僕は負けられないだろうというのを、若い世代から刺激を受けていますので、これからもその世代で盛り上げていければと思います。どんどんみんなで海外に挑戦して、本当の、まあ、スカイランニングの起源であるイタリアの、まあ、欧州の大会で、日本人が活躍できるように僕も、挑戦していければと思いますので、まあ、こういう日本の大会も含めて、みんなで盛り上げていければと思います。ありがとうございました。いやコロナ禍のね中での開催となりましたが、はい、本当にこうして無事に最終戦を迎えることができたのも、この大会をね支えてくれたスタッフの皆さん、そして、ね、情熱を持ってスタートラインに立ってくれたこのスカイランナーの皆さんのおかげです。はい、本当にありがとうございます。一人一人の顔がね今思い浮かびますね。ね、そしてねこの琵琶湖のね空は世界の空につながってます。はい、この
のねスカイランナージャパンシリーズからね世界に旅立つ選手たちが、ね、はい、次から次へと現れることを我々は願っております。楽しみにしてます。さあまた来年のスカイランナージャパンシリーズでもお会いしましょう。はい。